はい、こんにちは、横目武史です。今回ですね、与沢さんの、メールを勉強したんですね。プロダクトローンチっていう方法があって、だんだん少しずつ情報を出していって、何かを一気にバーンって販売するっていう方法があるんですよ。テレビの CM とかでも、だんだん情報を出していって、映画でもだんだん始まりますよって、テッドでも何でもそうですよね。ドラゴンボールでもだんだん始まりますよで、始まりましたみたいな感じがあるじゃないですか。ドラゴンクエストでもだんだん出てきて、ゲーム発売されましたみたいな、そういうような、方法があるということで、僕自身勉強したんですよ。なるほど、こういうような、メールが来て、それで、まあ、メールっていうよりも動画を見てたんですね。何個か、7個か8個ぐらいある。それをだんだんずっと1から2からで見ていってたら、まんまとその作戦にはまりまして、この商品が欲しくなっちゃったんですね。で、それが、そのゲーム背取りとかいうやつなんですけど、で、ああ、なるほど。ただまあ、普通に作戦だけだったら、自分がやろうとは思ってないとは思うんですけど、なんかこれは、なんていうのかな、誰でもできるんじゃないかなと僕自身思って、で、弟と僕一緒にまあ仕事、手伝ってもらったりいろいろしてるんですけど、弟自身でなんか自分の好きなこととか、自分のなんか仕事を作ったりとか、なんか自分で稼ぐっていうことができてたらいいのになと思ってたんですよ。そういう時にその情報が引っかかってきて、あ、これ弟もなんかヤフオクみたいなのしてたから多分できるだろうなと思ってメールしたんですよ。したら、あ、これならできそうだって、ちょっとこれから買おうと思うみたいな感じだったね。まあ僕は、社員教育じゃないですけど、僕が買ったんで、まあ半分出したみたいなもんですけど。で、それで本当にまだ届いてないんで、本物かどうかも分かんないんですけど、これが本当であれば定年退職したお父さんにもやらせてあげたりとか、あと、どういうのかな、今ある一つの情報としては、西日本の方に移動しといた方がいいよとかいうのがあるじゃないですか。あと田舎暮らししたい人とか、ちょっとどういうのかな、今移動した方がいいのは分かってるけど、そこで仕事があるから移動できないんだっていう人もいると思うんですね。それを、そういう人たちを、これを知ることによって、解決することができるんじゃないかなと。一つの方法じゃないかなと僕自身は思って、僕自身がやるんじゃないです。僕はやるつもりもないし、そんなビジネスだとも思ってないんで、ただ、その一つのきっかけになって、それで少しずつお金を貯めたり増やしていって、何か本当に自分がしたいことをできるようになる一つのツールじゃないかなと、一つの、きっかけじゃないかなと思って、これを、皆さんにお知らせすることにさせていただきました。もちろん自己責任だし、僕自身その商品まだ見てないし、申し込みはしたけどまだ届いてないんですね。だから、ぜひ、動画をまず、まあ、4、1、2、3、もう弟には4から見て、1、2、3、5なとか見ていってって言ったんですけど、僕は1、2、3、4から見ていったんですね。で、じっくり見ていって、で、手にしない人は手にしないでいいんですけど、それを、ああ、プロダクトローンしてこういう勉強になるのかとかやっていただいてもいいですし、もしピンときたら、あ、これはちょっと高いけど、ちょっとやってみようかなと、これは何かしら、もし稼げなかったとしても、それをのアイディアを他のことに使えるなとか、あ、アマゾンっていうものを使えることになったらいろんなことできるんじゃないかと、いろんなことを、いろんなことをなんか気づいたりとか、なんかその一つのきっかけにしてもらったりとか、なんかどういうのかな、選択肢っていうのは多い方がいいと思うんですね。情報も多い方がいいと思います。その、なんか一つとして使ってみるのも一つじゃないかなと思っております。お役に立てたら嬉しいです。以上です。ありがとうございます。また、僕自身が使ってみたり、弟が使ってみて、また何かありましたら、お知らせさせていただきます。以上です。ありがとうございました。